オン。レオン。ね。遅いね。待ってんでしょ。お風呂つけた。お風呂つけたよ。もう沸いてる。レオンはさ、昨日お風呂入ったでしょ。ね、今日は入んないよ。ね、毎日は入っちゃダメだから。今日お外いる？お外はさ、昼間行ったでしょ。もうね、今ね、夜だから。夜はお外行かないでしょ。夜お外行ったってさ、レオンさんさ、暗くて見えないでしょ。お外何にも。ね。高くないし、お外。ね。こんにちはって。こんにちはっていうの、レオンさんがお外行って。ね。この間挨拶してたよね、レオンさんね。お外にまたここにいる。お外好きなんでしょ、レオンさん。お